皆さんごきげんどうも、ご主人様です。アマーチンです。ファーゼストフロンティア。実況始めます。ついにティア3に到達した我が村のエオンネリソース。お空の上の旧オンネリソース村人にキメキにも見せてあげたかったのよ。別に死んじゃいませんけどね。俗に機の襲撃も今のところ順調に撃退。大きな被害を受けることなく今日も我が村は発展中。実によきかな。しっかし100人超えるとさすがに人通りも賑やか。ちょっと前までペンペン草も生えない荒野だったとは思えない光景なのよ。村の敷地もかなり広がりましたし、移動するだけでも大変です。おかげで建設のはかどらないことはかどらないこと。舗装道路も伸ばして改善はしてるんですけどね。いずれこの点も改善したいところなのよね。では今回のお仕事を始めましょう。16年目を迎えたノエオンネリソース、人口128人、ティア3に進んだとはいえ問題は山積み、特にここ数年は食料の不足に悩まされている状況です。じゃけんもっと畑増やさなあかんのよ。それだけでなく今の畑についても改善が必要ですね。今の作付けサイクルでは徐々に肥沃度が下がっていまして、それが収穫高にも影響し始めています。この辺り肥沃度高い土地だからちょっと舐めてた。正直すまんかった。今年には畑が6面になります。野菜類と小麦でそれぞれ3面ずつ、それぞれ3歩制の作付けが可能になります。3年に一度完全な休耕期を設けて土壌を維持する方向に切り替えましょう。ティア3には進みましたが食料生産が安定するまで拡大厳禁。とはいえ民に気が来たおかげで人手には多少の余裕があります。ティア3でアンロックした施設もぼちぼち建てていきましょう。いいねいいね、でないとティア3に一体見ないのよ。最初に建てるのはこちら、レンガ工房。粘土を石炭で焼いてレンガを生産します。ティア3でアンロックされた施設の建設には、レンガが必要なものも多いですからまずはこれですね。粘土なら量産あるで、なんぼでも使うたってや。ちなみに既存施設のアップグレードも大体レンガが必要になります。いずれはもっとレンガ工房が必要になるでしょうがまずは一棟建てておきましょう。レンガ工房が完成。こんな町外れに建てちまってすまんな。高適度下げる施設ですから仕方ありませんね。しっかし冬に入ってやっと完成とか相変わらず建築に時間かかりすぎなのよね。あ、それには別の理由もありまして。なんですと？準備ができたらおいおい説明します。もったいぶるのね。そして迎えた17年目の春。結局ティア3施設ってレンガしか建てらんなかったのよ。物事には順序があります。慌てるもんじゃござんせん。せっかく頑張ってティア3にしたのに意味ないじゃん。これも先を見据えた布石というものです。だったら説明しなさいよ説明。そうですね、そろそろいいでしょうか。しかしまず1年の計は交易にあり、今年はチョビニキが最初のお客さん。外れね、ガチャ爆死。ところが今年のチョビニキは該当高値で買ってくれるチョビニキ。結構ダブついてますので全部押し付けておきます。爆死とか言ってすまんかった。まあこちらが買うものは何もないんですけどね。チョビニキそろそろ売る方にも力入れんと破産やで。チョビニキと入れ違いに追い出ましたのはモーガンニキ。モーガンニキならチョビより少しは期待できるのよ。しかし今年のモーガンニキ売りも買いもさっぱりなダメニキ。チョビニキに負けるとか恥ずかしくないんですか。まあお肉が安いのでちょっと買っておきましょう。相変わらず食料不足続いてるのよね。農業はすぐに効果が出るものではないですからね。交易や狩猟採集で補いつつ生産体制を整えていきましょう。実はですね、防壁の周囲の施設の配置をかなり変更しました。あ、ほんと、ショッピングストリートのお店が西側にお引っ越ししてるのよ。薪割り場や小引き場、川なめし場もそれぞれ東西寄りに移動しました。こんなことしてっからレンガ屋さんなかなか完成しなかったのね。その目的はこちら、ティア3でアンロックされた石の防壁と門。これを使って我が村の防衛を新たなステージに進めます。防壁の周囲を開けたのはそのためですね。ティア3になったし俗に機もパワーアップしてくるだろうしいいんじゃないかな。今回もまず村中央を防壁で囲います。まずは道の上に出入り用の門を設置します。次は門の内側に道を引いていきます。こんな感じですね。なんか形が変ね。四角四面では面白みに欠けますのであえて曲線美を生かすフォルムにて候。そしてこの道の外側に沿って石の防壁を立てていきます。これが防衛強化計画第2弾ですね。いいね。やっぱ防衛といえば石壁じゃないと。でもあれね、今の防壁石に変えるんじゃないのね。それに今回もマミー大事で村人にキメキは置いてきぼりなのね。その言い方は甚だ不本意なので説明しましょう。これから作る防壁はあくまで長期計画の最初のステップ。村と倉庫を囲む範囲を石の防壁で囲った後は、第一住宅地を囲む防壁を作り、次は第二住宅地。最終的にそれらをつなげて村全体を守る防壁にするのが最終目標です。
つまり今から作るのがオールシーナ、進撃の巨人ね。言うと思いました。まあ別に三重の防壁を作るわけじゃありませんけどね。いきなり全体を囲むのは現実的ではないので段階を踏むだけです。それに農業や狩猟採集、資材生産施設は壁の外にする予定です。つまり下級村民と上級村民を分けるのね。これは階級闘争待ったなし。アホなこと言わんといてください。イメージは中世の城塞都市です。その手の都市では大体一次産業は壁の外というのが定番の設計ですし、囲む範囲が多少は狭くなるのでまだ現実的だと思うんですよね。それにしたって結構な長さの壁作んないとなのよ。そうですね、一朝一夕でやれる仕事ではありません。石の調達だってまだ目処があるわけじゃありません。ですので少しずつ長期的な仕事として進めていきましょう。17年目の冬は防壁建築のための道の敷設と最初の防壁の建設に専念。特筆すべきことといえば熊さんが出たことくらいですね。熊に冬眠し損ねたのな。アドゥー熊にき、まあ一頭くらい冬眠できなかったおまぬけ熊にきがいてもいいのよ。みんな違ってみんないい。熊にきだもの、みつお。よんと思えたんですけどね。ここいらの熊にき生存本能薄すぎ問題。おかげで多少は食料の足しにはなりましたね。そして迎えた18年目の春。防壁しか作ってねえ。しかもできてねえ。だから時間かかるって言ったじゃないですか。じゃあどうすんのさ。これから何話にもわたって防壁だけ作ってくのをひたすら動画にすんの。そんな動画退屈すぎてリスナーさん飽きちゃうじゃないの。これはジョビニキに裸踊りでもさせて視聴者をつなぎ止めるしか。いやそんなもん見せたら登録解除待ったなしでしょ。さすがに防壁だけ建てていくというのは未来への方向性に欠けます。今年からはまたいろいろと村の設備も拡張していきましょう。ですがまずは交易です。今年は鉄ネキが最初のお客様。会いたかったのよ鉄ネキ。しかし今年も鉄ネキ売買ともにシグネキ。鉄ネキ積ん気長すぎね。鉄ネキの積んが長すぎて陶器の在庫はたまる一方、その数300兆。これ以上は倉庫に入りきらないのでまた一部を買い上げいただきます。平均価格以下なのが残念至極。うまくやりやがったのな鉄ネキ。売る方も渋いことこの上ない鉄ネキですが大型道具も2つくださいな。これも平均価格を大きく上回るプライスでお買い上げ。最近完全に鉄ネキにしてやられてんのな。まあ税収は好調ですからゴールドについては当面心配ないですけどね。しかしそろそろ出れてはもらえんかのう、鉄ネキ。鉄ネキと楽しい時間を過ごした後は本格的に業務開始、新しい施設を建設します。今回建てるのはこちら鋳造所。鉄鉱石を石炭で溶かして鉄のインゴットを生産します。こいつの建設に大型道具が必要なんで鉄ネキから買わざるを得なかったんですよね。鉄ネキめっちゃ商売上手やん。ジョビニキにその爪の赤飲ませてやってほしいのよ。もしくは這いつくばって足をなめ。ジョビニキそんな趣味してたんですね。人は見かけによるものなのよ。ルックスまでディスられて散々ですねジョビニキ。ともあれこれで我が村でもインゴットが生産できます。すまんな鉄ネキ、おめえの商品一つ減ったから。そして倉庫エリアでも工事が完成。冬から進めていた地下貯蔵庫のアップグレードが完了です。これと防壁やってたんでたの建築できなかったんですよね。なんかすげえ立派になった。見た目だけでなく容量も保存期間もアップ。これで食料事情も少し改善できるでしょう。レンガ、そして鉄のインゴット、この2つを生産できればいろいろな施設のアップグレードが可能になります。それぞれ生産が軌道に乗ったら順次今までの施設をアップグレードしていきましょう。いいね、夢が広がリング。ただ悩みの種はレンガの生産速度が遅いことですね。落ち着いたらレンガ工房についても増設を検討しましょう。防壁も最初の部分が完成したので延伸していきます。一冬限ってこんだけとか小屋長期戦の雰囲気。完成まで何年かかるか想像もできませんね。その前にマップの石が尽きるに1万ペリカかけてもいいのよ。ちょっと休憩して牛さんの放牧を見学中。なんか増えてね。飼育する牛さんの数は10頭になりました。え、もうそんなに増えたの。あと3頭で牛小屋も満杯です。その後は増えた分を潰して肉と皮にするのか、それとも牛小屋を増やすなりアップグレードして飼育上限を増やすのか、そろそろ考えなければならないですね。ついにドナドナがドナドナされちゃう日が近づいてきた雰囲気。放牧スペースは十分ありますからもっと増やしてみたい気もしますけどね。最近狩りの獲物も減ってきたから悩むとこなのよね。鋳造所が完成、鉄のインゴット生産開始です。いいね。今後は原料の鉄鉱石と石炭の安定供給が必要になりますね。どっちも採掘やってるじゃん。鉱山の採掘スピード結構遅いんですよ。今は在庫がありますけどすぐになくなるでしょうね。結局鉄ネキから買えってことで鉄ネキ大勝利でござる。そんな鉄ネキだよりの我が村の現状を打開する一手がこちら、鍛冶屋の炉です。石炭と鉄インゴットから道具、大型道具、剣を生産します。こちらも建築には大型機械が必要でして、それもあって春に鉄ネキから大型機械を2個買っておいたんですよ。
これで大型機械を作れればもう鉄ねきもお払い箱などということはなく石炭や鉄鉱石で今度はお世話になるでしょうね。さすが鉄ねき村の金玉完全に握ってらっしゃるのよ。お下品な表現はおやめください。そもそも今の今まで鋳造所や鍛冶屋を作れなかったのも鉄ねきが村に来てくれなくて大型道具が調達できなかったからなんですよね。しみじみ村の生命線握ってんのな鉄ねき。鍛冶屋の炉が完成。なんかそれっぽい見た目してる。それっぽいじゃなくてそのものなんです。当面は大型道具の生産に専念ですね。現在風車小屋と鋳造所、そして鍛冶屋の炉で大型道具を使っています。各施設用に最低一つの交換用部品を貯めておきましょう。その後は武器と道具を均等に生産といったところですね。どっちもええお値段で売れそうでたまりませんな。売る前に村で使う分の生産が先ですけどね。防壁の建築も進んできました。そろそろ櫓についても設置を進めておきましょう。先に櫓置いとけばまだ完成してなくても俗に切ったときちっとは安心よね。ここしばらく俗に切がおとなしいですし、そろそろ来てもおかしくない頃です。確かに。ティア3に進んだことで俗に切の襲撃規模がどの程度変わるのかまだ不明ですが、ここは少し用心しておいた方が良いでしょうね。まあまた来ても返り討ちにしてやりますけどね。そして迎えた19年目の春。防壁の建設は順調ですがまだまだ道半ば。やっとこさ4分の1ってとこね。建設は冬だけでなく通年で進めていきます。石の数に余裕がある限り休まずに建て続けていきましょう。ということで19年目を迎えたノエオンネリソース、人口は136人になりました。新しい施設も完成してまた新たな段階へ進みましたね。しかし食料きっついから人口を抑えててもそこそこ増えるのね。カットしたけど移民2期の一列渋滞も2回追い返してるのよね。食料事情についてはようやく改善のめどが見えてきました。地下貯蔵庫のアップグレードや散歩性の完全適用の効果が出てきたようです。いいじゃない、一番のネックそこだったのよね。まだ油断はできませんがそろそろ拡大方向に舵を切っても良い頃でしょう。それでは防衛に生産にと新たな段階へと進む我が村を眺めつつ今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。